C の公式 YouTube チャンネルをご覧の皆様、こんにちは。C の代表の篠崎です。カウンセリングなんですけども、ちょっと聞きづらいので解説を入れながらいきたいと思います。産後半年のお客様なので、結構抜け毛が多くて、結構ねフェイスラインが薄くなっている状態でしたね。そんなところをチェックしている状況です。前回カットしてから4ヶ月、その前は本当産後2ヶ月ぐらいでカットしていただいたんですけども、その頃から本格的に抜け始めて、今は逆に抜け毛は落ち着いてきたという話ですね。奥さんに、そこもちょっと気になるところがあるんですが、ちょっと腹も伸びてるし、ちょっとそこでお話しさせてもらいたいんですが、長さの携帯どうなるの、今長さをどのくらいにしたいかっていう話をしているんですけども、本人的にはギリギリ縛りたいと。ただウルフ系のスタイルじゃなくて、私はボブが好きです、時代の流れじゃなくてみたいな話をしています。ある程度話を聞いたので、画像で確認っていう作業をしています。再度確認した結果、やはりウルフ系のスタイルではなくてボブ系のスタイルが好きです、私はブレませんと、篠崎さんのボブが好きですっていう話をしていただきました。カラーのカウンセリングもこれで終わりました。今のトレンドの色をお伝えして、この色がこのゲスト様には非常に出やすいですよっていう話をして、確認して、暗くをしたくないということで、カラーリングの方もカウンセリングが終了で全て終わり、カウンセリングの時間は約3分半ですね。カットの方がスタートしています。アウトラインはバックで切るんではなくて、両サイドにバックの長さを出してきて鏡で見て、アウトラインを設定してからバックで合わせる方が早いし正確に切れます。ちなみにブロッキングを取らないでバツバツ切っていますけれども、これをやるにはハサミの切れ味というのが非常に大切で、切れないハサミでやると
アウトラインはまっすぐならないです。スライスが厚いと。だからハサミのメンテナンスもしっかりやらないといけません。サイドの長さはバックからつなげて、最初にこうノーテンションですね、ノーテンションでパチパチパチと鏡を見ながらつなげた後に指で挟んでインナーをチェックしながら長さを整えていくという方が早く終わると思います。反対側も同様にカットした後に前にストーンと前髪の部分を落として山をカット。これで左右の長さを合わせます。上で今度は山をカットしますね。これをやることによって分け目が変わっても左右のバランスが変わりづらくなるので、必ずワンレングスでもトップの山は切った方がいいと思います。ベースカットは終了いたしまして、これから量ですね、減らしていきます。まず頭の出っ張り8ラインと盆の窪のちょっと上あたりを結んでブロッキングをして、量から、量というのは毛束の真ん中よりも根元側にまず入れて、量をある程度取った後に、これはね今毛先をこうぼかしている感じですね。やはりちょっと産後で抜けてるのでそんなに量が多くないので、必要なところのみ量を減らしていくという感じになります。このあたりですね、上の方はもう本当に毛先の、まあ、カットして整ってしまった毛先の質感だけをぼかすぐらいの感じでセニングを入れています。ここのセニングの入れ方をよく見といていただきたいんですけれども、毛先の整っている部分をぼかしています。要するに質感を柔らかくしているんですけれども、この時ですね、毛先を見ないでセニングを入れている人が非常に多いんですね。毛先を見ないで入れても毛先の質感は変わらないしボケないです。要するに毛先を柔らかくしようと思ったら毛先を見ながら入れる必要があるということですね。これであのベースカットを終了してるんですけど、今回はほとんど切っていないのでベースカット的には10分で
終わりました。そしてカラーリングの方に進んでいきます。今日使用のカラーは中野製薬キャラデコのノーブルモーブっていうですね、新色なんですけども、気持ち赤みが出てくすみの出る非常にトレンドのいい感じの色ですね。で、暗くしたくないということなので、毛先も今回はアルカリでさせていただきますが、シーノの売りとしてカラーの毛先トーンダウン専用のノンアルカリのカラーを使っているんですけども、これはですね、非常に色持ちがいいカラーになります。ただ今回は暗くしたくないので全部通常のアルカリで染めていきます。塗布の順番ですけれども、根元を約指2本分ぐらい開けて毛先まで時間を置かずにそのまま根元をリタッチするというやり方でやっていて、放置タイムは15分置かせていただいております。ドライが始まりました。シャンプーしてトリートメントももうすでに済んでいます。ここまでのタイムで約1時間10分ぐらいですね。手が空いてればもう絶対に2人で乾かした方が早いので、うちはそういうふうにやっていますけれども、中にはね、2人でやると暑いから2人で乾かさない方がいいという方もいますけれども、シーノは時間の方を優先しています。ということでね、自分の担当じゃなくても必ず顔見知りの人には目を見て会釈をして挨拶をするということが大切だと思います。ドライカット、普段はねあんまりドライカットしないんですけれども、今回はベースカットが10分しかしてないっていうのもあるし、乾いた状態をちょっと見たかったので、ドライカットを約5分ぐらいなんですけどしていきますね。やはりですね、全体的に特にフェイスライン際が産後で量が減っているので、バックのこの辺り、ここがね非常に重く感じますので、ここのですね隙間を開けて軽さを出して収まりを良くしています。ちょっとね厳しいことを言うと、適当にねなんかドライのハサミこうパパパパ入れて格好つけてる人結構多いんですけれども、見てわかる通り8ラインから上は真ん中よりも内側には入れてません。真ん中よりも内側に入れるってことは量感を減らすっていうことなんですよね。そして毛束の、毛先の部分ですねを指で持ってるわけだから、毛先がボケることはないです、この切り方では。だからドライなりウェットの時にセニングで毛先をぼかしておくっていうのがすごく大切になります。このあたりですよね、よく見るとわかるんですけれども、このスライドカットっていうのは毛先を持って中間部に出るってことになるので、毛先はねボケないんです。だからラインが残った状態でこの切り方をしても意味がないということなんですよね。
ドライカットの髪の毛をしっかりドライヤーで飛ばした後に、まあ、本人希望的にね内巻きにしたいということなので、今回はですねストレートアイロンを低温の120度ぐらいで使用してツヤと内巻きを作っていきます。でまずドンとこう、ワンパネルで持ってコームを入れながら内巻きにした後に、上ですね、上の8ラインから上を掴んで表面のツヤを出していくと。そうすると早いですよね。だから横2パネル、バックが3パネルぐらい。でお客様に勧めるときもこの辺なんか止めといて、避けといてねっていう感じでやり方を伝えています。仕上げは C のオリジナルのバームを使ってます。これはですね、バームっていうと結構硬いイメージがあるんですけども、非常に柔らかくて使いやすい、特にこのくらい長さの髪の毛には使いやすいバームです。ということでね、自分の担当ではなくても手を挙げて挨拶してしまいますけれども、まあ、顔見知りの人にはね、あのくらいやってもいいんじゃないかなと思いますね。アフターカウンセリングですけれども、自分のカットの価値を上げるために今日のカットの説明を再度します。そしてどのくらいの期間でどこまで来るとまとまりづらくなるっていう話をします。まあ基本的には2ヶ月以内でご来店してくださいっていうような話ですね。これで終了になります。カットタイム10分、トータルタイムが90分になります。この動画良いと思いましたら高評価のグッドマーク、そして画面右下のボブのマークをクリックするとチャンネル登録ができますので、ぜひぜひよろしくお願いいたします。それではこの辺でさようなら。